栗橋神社です。ちょっと逆光で見えにくいかもしれません。いぶり橋という地名はやはりここから来たということなんでしょうかね。ちょっと言われをよく研究してないんでわからないんですけど、入ってみましょう。逆光ですね。あちらが東の空、東に向かって歩くことになります。検証碑があります。まだここもちょっと足元滑ります。カメラを持ちながら歩くのは結構危ないんですがね。参道を歩いていきます。絵馬もありますね。本殿の前に来ました。今から